この女子だらけの高校に入れば彼女ができると思っていたでござる。3年あればできるさ。1000人も女子がいるんだから。しかし三国志フィギュアは4年に一度。簡単な計算でござる。4年間我慢するより3年間我慢した方がいいに決まってんでござる。バカなこと言うなよ。お前高校生活よりフィギュアを取るってのか。もちろんでござる。やめろ、考え直せ。小学生ならまだしも高校生でそれはありえない。清殿、あとは頼んだでござる。ガクトー